たはさ、うん、今映像制作の仕事してるって言ってたけど、はい、どんな映像作ってんの？まあ、なんか幅広くいろいろやってはいるんやけども、うん、一番力入れてこれやろうっていうのが、うん、こう生前亡くなる前にね、うん、あの思いを残すっていう映像を撮りたいなっていうね。葬儀の仕事を辞めてもそういうところに関わってるわけね、うん、まあまあそうやね。やっぱり自分自身が大事やなと思うっていうか、うん、はいはい、で、まあ、終わりの活動って書いて終活っていう言葉があるやんか、うんうん、あのセミナーやってましたよね。そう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 、うん、やっぱりこう終活っていうのを推し進めるために話してると、いろいろこうこうしたらいいのにと思うことがあってんな、うん、で、あのピーチ、終活っていうとどんなイメージ、うん、就活か、まあ、イメージはなかなかみんなしたくないからせえへんみたいな、うん、まあそうやね、しっかりした人以外はほとんどせえへんで後で遺族困るみたいな、そうやね、そんなイメージかな。まさにその通りで、うんうん、なんかこう特殊な人だけがやってる、うんうん、で言ったら意識高い人だけがやってるようなイメージ、そうそうそう、うん、やっぱり実際そうやね、イメージ通りで、うんうん、でもこう就活っていうと遺産相続とかさ、うん、葬儀のことばっかりやと思ってる人が多い、ね、あそう思うね、うん、だけど、うん、ほんまは残される人にどれだけ心遣いができるかってことやと思ってる、ね、ほうほう、もちろんねこの遺産相続とか事務的な部分も大事やけども、うん、それも含めて残される人が死を乗り越えて力強く生きていくための準備をしておくっていうのが就活ちゃうかなと思う。めちゃくちゃ真面目に語るね。めっちゃやってるかこのセミナー。あそうか、100回以上やってる。あだからそうそうそう、もう一人で喋ってくれてもいいけど長いで、うん、あそう1時間半か。あそうこの番組終わってるもん。終わってるな、うん、まあでもね結局就活に興味あっても始めてないっていう人がほとんどなんですよ、うん、そういつするかが分からへん、うん、そうそう、だけど、うん、僕がおすすめしてるのは、はいはい、こう感謝の気持ちを残そうってことやね、うん、でそれはそんなに難しいことじゃないと思うんですね。例えば手紙でもいいし、うんうん、まあ、音声でも映像でもいいから、うん、家族とか大切な人にありがとうって言葉を残してほしいなと思うね、はいはい、うん、まあ、生前に伝えられるのが一番やねんけど照れくさくて言われへん人も多いし、うん、映像に残しておけばいつでも再生できるから大切な人が亡くなった人、まあ、家族とかのね、うん、死を受け入れる手助けができるかなというふうに思ってこういう映像を撮りたいなと。なるほどね、なんか釣りとか野球の話しかせえへんから仕事してへんと思ってたけど、そんなことないな、ちゃんとやってんねんな、考えてますよ。そうか、それ例えば俺ぐらいの年齢でもこんなん作ってもらうとかいいと思う。自分の人生を振り返るみたいな映像であって、うん、まあ、どういう映像が撮りたいかにもよるけれど、だからいつのタイミングでしたらいいかっていうのはいつもわからないですよね。よく言うのは定年後とか言うけど、うんうん、まあ、僕は早いに越したことはないとは思う。で例えばじゃあここからでもまだ40年生きたら、うん、使われへん。そうだから結局、うん、そこまでなんていうか、うん、がっちりせんでも例えば iPhone とかで撮るとかね、うんうん、僕はそういうことでも全然いいと思う。ケンタもじゃあ撮ってるってこと？あの自分でエンディングノートは書いてます。あエンディングノートは一応書いてるんや。でそれをアップデートしていくってことか。そうそうそう、やっぱりそれで自分の人生を顧みる機会にもなるから。なるほど、まあ、そういう映像とかでもいいし、そういうのしっかり生きてる姿っていうのを思いっていうのを残した方がいいんじゃない。あじゃあ分かった、俺畳の上で柔道着着て受け身取ってる映像を撮るわ、うん、いやどこにその需要あんねん。